飛びつきました。アルバジロ。お、5言った。変な音。どうですか。どうですか。どうですか。鼻を突き合わせてますね。尻尾振ってた。あ、ちょっと尻尾。ちょっと振ってる。でも逃げてる。アルマジロって立ってるものなの？見て見て。うん。ぬいぐるみだと思ってない。ちょっとビビります。ビビってるね、この子。ほんと。くんくん。腰引けてる。小さいよね。噛んでる。かじってるよね。うん。じゃあね、これぐらいの振ります。うん。連れて回る。まあ尻尾が、まあ、何が尻尾とかわかんないけどね、本人。とりあえずピョロンと出てるから噛みたくない。やっぱ最初はぬいぐるみって分かるまでは怖いんだね。大きさ的にね。これだって薄っぺらだもんうね。ん。やめてくれ。ダメだ。もうぬいぐるみだと分かっちゃう。届かないのかよ。おいおいおい。おお。すげえジャンプ。おい。おいおい。くんくん、鼻と鼻くんくん。噛まないでくれ。噛まないで。友達だよ。やるか。やるか。くにゃろくにゃろ。すごい。すごいアタックしてる。フートアタック。フートアタック。フートアタック。これをやってるお母ちゃんのことは見ないんだ。隙狙ってるよね。ね、隙を狙ってるよね。吠えないでよ。怒ってる。あの顔見たい。おにゃむにゃ。これはどういう心理なの？遊んでるの？うん、遊んでんだろう。遊んでんの？くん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 くるり。尻尾を出し
こあげよう。お喜び。引っかかった。キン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 ってパンチパンチしてるよ。すごいよ。ピュンピュン。ジャンプしないとこの。ゴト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 。すごい遊んでた。夢中だね。これを動かしてるお母ちゃん全く見てないね。こういった遊びに喜んでた。うん、喜んでんじゃないですか。じゃあたまにハリネズミじゃなんだっけ。おなんだっけハリネズミアルマジロアルマジロアルマジロごっこしてる。何それ。アルマジロ対決。対決。聞いたと。意味がわかりません。ちょうだい。ちょうだい。なんで本気です。すごいですね。なんちゅうジャンプや。ちょっと我に返ったね。すごい。あと2本足で歩くんやないかね。フータザウルスが来た。助けてー、助けてー、助けてー、フータザウルスに食われちゃうよ。助けてー、キャー、助けてー、助けてー、助けてー。ブって言ったよ。音が変。音が変。そんな逃げなくてもいいじゃん。なんでそんな逃げる。逃げた。逃げないでよ。また狂ったやった。うわー狂った。怖い。凶暴化した。ちょい。やばい。おかしい。子供だね。すごい。なんで音が鳴るときらん。そんなやっつけなくてもいいじゃん。かわいそう。今足がじゃん。ああ。面白いな。面白いね。ただのボールじゃこんなならないね。ならないね。この伸びた体見て。
なんでどういう体勢？そう舐めてあげて、なでなでしてあげて。痛い痛いってよ。うたなんちゅう顔してんのあんた。なんでと、ぬいぐるみだと分かるといいんだけど、音が鳴るとまた変だと思う。おかしい。おあ、くつろいだった。それは嫌。それは嫌なの？抱っこすればいい。抱っこしたらいい。抱っこ、はい、抱っこ。抱っこ抱っこ。抱っこしてあげてよ。ほら、抱っこしてあげてよ。こうやって抱っこして、こうやって抱っこ。はい、抱っこ抱っこ。そう。あ、可愛いじゃない。はい、抱っこ。はい、抱っこ。ほらほら。可愛い可愛い。ほら。